はい、こんにちは、矢田部です。今日は、サッカーがあんまり上手くない子、下手な子も速攻で上手くなるための方法をやろうと思います。速攻で。なかなか上手くならないよっていう子、これね、あのブログとかだと俺ラジオ体操さえできればサッカーできますって言ってんだけど、はい、そこのあたりからもう一回復習していくと、ドリブルだとか他あのキックとか全部良くなるんで、そこについて今日やってみようと思います。で、例えばどうしようかな。あ、じゃあちっちゃいの代表で来ようか。これじゃあこれゴール、あ、ゴールここでやろうか。あ、でもここでいいか、ちっちゃいので行こう。この横でゴール作る。じゃあそこ行ってくれる。カラーコーンの前立って、そう、そしたらはい、キャッチして、はい、投げたらはい、横1、2って動く。はい、キャッチ、はい、横動いて1、2、はい1、2、もう一回横だよ、ずっと、はい、はい、動く、投げたら動く、そう、この辺ね、はい、もう一回ね、この辺がやっぱりまだ特に低学年とかだとバランバラン。で、例えばじゃあ大石さん行こうか。じゃあちょっとこっち側に来てて、ありがとうね、キャッチして、はい、横動く、トン、1、2、トン、1、2、トンでしょ、1、2、トン、1、2、トン、1、2、トンでしょ。こんな感じを、まずは、はい、もう一回やってみようかな。今の見てた？じゃあここで投げるでしょ、はい、動いてね、投げて、違うよ、投げてから1、2だよ、はい、投げて1、2、トン、はい、リズム違うよね、はい、ここを合わせたいんだよね。だからまずはここを合わせさせることからやっていかないと、これキックとかも全部リズムだったりするから、ここをもう一回いこうかね、投げる、まずここで一回止まろう、まず投げるをまずしっかりいこう、はい、投げよう、投げるで1、2、はい、キャッチ、投げる、1、2、はい、トン、投げる、はい、動くよ、1、2、今ちょっと違うよねっていう、この辺をやっぱりまずはボール以前の問題っていうのを修正していきたい。もう一回じゃあ大石さんね、見てよ、ちゃんと見てよ、見ててよね、1、はい、ここでしょ、はい、1、2でしょ、トン、はい、これぐらい心地よくリズム感をいければ違うよね。やってる方も見てる方も多分で、こっち投げても気持ちいいんだよね。もう一回やってみようか、変わってみようか、そうそうそう、お、うまいじゃん、うまくなったね。なんかカニ、カニ、あ、カニさんね、はい、お、いいじゃん、はい、うん、ちょっと違うよね今違ったよねOK、 いいよ、ありがとう。じゃあユーザーさんでやってみようか。この辺からさ、やっぱり難しいんだよね、リズム感を一定にするって。そう、うん、ね、ちゃんとやっぱ一定のリズムでしょ、これ。上手い人だとこれ当たり前なんだよね。だからこの辺のまずはリズムを一定にする、この投げてと受けて両方が気持ちいいぐらいのこのリズム感をできないと、チームスポーツで、 ありがとうございますね、パスを回すって言った時に次の動きが難しくなるよね。だからまずは低学年で速攻を本当にうまくしたいと思ったら、ドリブルもそうなんだけど、よくパスになった時に動けないとか、あと技術、例えばね、シザースもそうでしょ、はい、あとこれもリズムでしょ、ファルカンもそうだったでしょ、はい、でこのリズム感で覚えていくっていうのは、特に低学年の子たちは理屈じゃないから、この耳と体の、振動で覚えさせるっていうのは、一つすごく手だと思います。
でこれ小学校のね、小学生に限らず中学生高校生でもなかなか上手くならない子っていうのはこの辺ねリズム感合わないんだよね、練習してでも。だからこの辺をねまずは、しっかりとこれ親子でできちゃうと思う、はい、だからリズム感っていうのを意識して、だからダンスなんかは最高だよね今ね。そうですね。ね、徳丸さんだってあれでしょ、フリースタイル、はい、音楽に合わせてやるわけじゃない。そうですね。だからやっぱあれもリズムで、ね、テンポでしょ。テンポですね。そうだよね、はい、だからまあそういうところからアプローチしていくっていうのも一つありだと思うのでぜひやってみてください。ということでみんなで行く、みんなで行こうよ。はい、チャンネル登録お願いします。